おもちゃの国アリスへようこそ。店主のレイと申します。はい、シャープ647です。はい、今回ご紹介するのはですね、このシリーズは過去にね1対5を紹介しますね。で、その、まあ、新しいやつが出ましたということで、ただ最初の方はねスルーしてたんですよ。どうせいつでも買えるべと思ってたら、あっという間にね瞬殺でなくなりまして、焦ってね別なところで予約するというね、そういう状態になったというものです。はい、で今回ご紹介するのはこちら、じゃーん。はい、こちらですね。じゃあ過去に一度ご紹介しているポリニアンっていうやつですね。はい、そちらの方のまあ04、まあ、新しいやつですね。こちらの方をご紹介したいと思います。一応パッケージは前回と共通ですね。もしかしたらこのシリーズこういう共通なのかもしれないですね。一応表面こんな感じ、側面、裏、反対側、そしてトップとリアとなってます。で前にご紹介したのはこれですね。これこちらです。前回ご紹介したのはこちら、ポリニアンの夢だったっけな。はい、こちらをご紹介しました。で今回ご紹介するのはこちら、ポリニアのメル。この F すら G ってこれちょっとよくわかんないですけどね、まあ、キャラ名としては多分メルで合ってると思います。でこちらのパッケージ、前のやつね見ていただいたらわかる方もいると思いますし、こうやって見たらわかると思うんですけど、これ隙間空いてるんだよね。でここの部分がマジックテープで止まってるんで、これをピッと開けると中にねこういう風にキャラクター設定とか、あとパーツですね、パーツの中組み方とかなんかそういうのがちょっと書いてあったりとかします。一応本体がこんな感じで入ってて、公開の表情パーツとかね手首があったり、この辺とかね武装がちょろちょろっとある感じとなっております。はい、ではちょっと閉じて、開けるのはこちらですね。ここから開けていきたいと思います。ではレッツオープン。はい、箱から出したのがこの状態です。まず本体と、先ほどちょっと見えてた表情パーツとか手首交換パーツですね。あとこれが足につけるようなパーツですね。でさらに後ろの方に、まあ、重なってまして、あ、テープで止まってるということで、こうやって見せますね。これがまあ共通の形したベースですね。前回の夢は透明でしたね。で今回のメルがこういうようになんか青っぽい感じで、あとこれが背中につけるやつで、とさらにこれとこれをなんかくっつけて、これが手に持たせるやつかなっていうような感じになっております。でこちらの夢じゃない、前回ご紹介した夢ですね、紹介した夢もなんか関節がねちょっと緩いっていうイメージがあったんですけど、一応ね説明書の方にこうやって別に付属してましてね、こうポリニアンシリーズの基本的手入れ方法ということで、関節が緩くなったら一旦関節をねばらして、間にねマスキングテープとかね、そういうようなやつを貼り付けて、で、まあ、間に挟んであげるよという感じですね。そうすると、軸が太くなるんできつくなるよっていう、そういうような、まあ、補強っていうかね強化方法みたいな感じかなっていうのがこちらに載ってます。はい、一応そんな感じですね。ということで、まあ、こちらの方ね、出して、ちょっと可動範囲とか、その辺ちょっと見ていきたいと思いますので、箱から出したいと思います。はい、パーツ一式並べたのがこの状態です。共通ベースですね。これも先ほど言った通り、メルと同じじゃない、夢と同じやつの色違いとなってます。であと、この辺に手に持つやつ。これが手に持つやつですね。これとこれを組み合わせることによって背中につけてたり、あとこれですね。これが足につけるやつ。で、ほとんど共通だと思うんですけど、平手と、浮き持ち、あと表情パーツとなっております。はい、ということでこの辺のパーツ一旦ねさっと避けちゃいまして、よいしょと。はい、こちらメルですね。メル本体となります。ではちょっとこちらぐるり回します。はい、こんな感じ。やっぱり背中がねちょっとこう飛び出てますね。これここの部分に先ほどなんか白っぽかったやつ、それをペタッてつけるような感じですね。はい、で前回の、まあ、夢と比べても、まあ、基本的に、こっちの方がね、まあ、素体に近いような作りですね。で、あっちの方はちょっとね、スカートがあったりとか、その辺がちょっと外装パーツちょっとあったような感じですね。はい。ということで、まあ、可動範囲いきたいと思います。まあ、頭部左右と上。上、こんな感じ。で、あと、下。こんな感じですね。はい。で、こちら、ね、ちょっと頭部パーツ、表情パーツ外して、ちょっと見ていきたいと思うんですけど、こちらをね、ここで外して、表情パーツをちょっと取ると分かるんですが、ここに関節ですね、まあ、肩とか腕とかと同じような形状のやつがあるんで、ここでこういう動かし方をしているという感じですね。で、これも緩くなったら、あ、まあ、これ、
分解して、マスキングテープとかね、ビニールとかちょっと挟んであげて、ちょっと強化するという感じになると思います。よいしょ、ちょっと表情パッと戻しちゃいまして、はい、ちょっとこの辺で、ここのツイン手ですね、こちらの部分は根元で動くとかいうことはないです。なのでこうした時に腕を上げたりすると当たる、この部分はね、こうちょっとね、もうちょっと動いてくれたりするとより良かったのかなと。特にあのフィグマとかね、フィアツとかその辺だと、ここにね1個同じような形状の色違いの関節が仕込まれてたりするんで、こう跳ね上げたりとかね、このねひねったりとか、そういうことできると思うんですけど、ちょっとねこれはできないみたいですね。前回の夢、そちらの方はここに手のね、ここのところに関節があってね、それで動かせたんですけど、今回それはないみたいですね。まあどっちかというと多分見た目重視にしたんでしょう。ちょっとこんな感じとなってます。で次腕、ちょっと腕干渉するんでちょっと横向けますけど、ここの関節によってこうやって動かすことができる。はい、なのでこの関節の位置さえ把握していれば、結構ね広くこうやって上げたりとかね、そういうこともできるようになっております。でここのね関節自体は完全に、ね、丸見えのもんなんでね、この状態でこうやってロールできるとかね、これはすぐ分かると思います。で腕自体は普通に単関節なんで、まあ、90度よりちょっと曲がってるぐらいかなっていう感じですね。で今ついてる手首、こちら普通のグーですね。こちらの方はここにジョイントが入ってるんで、この状態でこうやって動かしてあげることができるという感じです。で一応左右同じで、あと水平っていうのは、まあ先ほどの関節の動きによって大きく動かすことができるようになっております。はい、で次ボディですね。ほらこうやって見たら分かると思うんですけど、今こう向いた状態で腕上げたら当たりますよね。なので一旦下げてまっすぐ向けて動かすという感じなんで、ちょっとめんどくさいかなって感じがありますね。で次ボディ、腰のここのラインの可動はないに等しいですね。ないはずなんですよね。ここのラインでしか動かないんで、こういう可動、これは大きく動かすのね。こんなに反ったらすげえことになってるんですけどね。というのもちょっと分離、ここに関節が入ってるんで、関節っていうかね、この太ももと同じような、太ももっていうかこの股関節のやつと同じものが入ってるんで、こういう風に動かせることができます。でここの部分はこれピンがあって、ここでしっかりロックされちゃってるんで、腰のひねり自体はこのボディですね、ボディのここのひねりで、あと関節の向きを調整してあげることによって、こんな感じとかね、この辺はあのなんだろう、特にリボルテック触ってて慣れてる人は特にやりやすいかもしれないです。似たような作りなんでね。なのでフィギュアーズとかね、フィグマのようなボールジョイント系で慣れてる人にとっては癖がねすごいんでね、慣れない可能性がありますね。一応こんな感じで動かすことができるという感じです。で足も同じですね。普通のボールジョイント式だとこのままグリグリ動かせるんですけど、これ関節の向きによって決まっちゃってるんで、今こうなってるんですけど、前に動かそうとするとこれをひねって太ももを上げてこうですね、これで初めて前に向ける。なので今この状態でね、まっすぐ下げても変な方向向いちゃうんで、ちょっと調整がねいるっていうね、なんともしがたい感じにはなっておりますね。はい、まあ、一応足の可動としてはそういうことになってるんで、この関節のね向きさえ把握できれば結構大きく構造を取ったりすることもできるという感じになっております。で足がここまでですね、ここまで曲げることができて、あと足首も同じジョイントなんでここで動かせる感じです。で先ほどは見えてると思うんですけど、胸のこの辺とかね、ここ要所要所クリアーパーツ使用されておりますね。はい、まあこのクリアーパーツの使用とか、その辺が多分このポリニアンシリーズのまあキーではないですけどね、そういうものなんだと思います。はい、一応本体の可動としてはこんな形となります。で、いつもねフィグマのアームとかだと、ここから背中からこうアーム伸ばしてベースにつけたりするんですけど、特にないんで、この付属のねこのベース、こちらのここでピン出てるんで、こことかかとっていうか、ここはつま先ですね、つま先のところにあるこれでこうやってエイヤとこう差し込んであげると、これでね、まあ、非常にもちょっと適当にやってますけど、こんな感じで立たせてあげることができる、こんな風になっております。
ではですね、次付属品関係をつけたりとかしていきたいと思います。はい。で、まずベースとなるのがこの白いやつ。はい。こちらの方にいろいろね組み付けたりとかしていって、まあ装着とかねさせていくんですけど、こちら、まずこの状態で背中につけるのはこのピンで、このサイドのこれビームサーベルみたいになってるやつ、これをサイドにこうやって開いたりすることができるというふうになっております。はい、これですね。で、こちらのこのサイドの部分に別にあるこのパーツですね、これをこのピンの背中なんで、これをね、こうがいいんだな、こういう感じですね。大体、まあ、大まかに言うとこういう形で入っていくと。で、これ最後まで、はい、こういう感じですね。ギーギー言ってますけど、はい、これぐらい結構きついんですよね、これ。なので、これ、油断すると折れますね。というのも、ここの可動自体も、これね、このピンでこう接続、こう繋がってるんで、この状態で力いっぱいやっちゃうと、多分、根元折れちゃいます。なので根元掴んでこう差し込んであげると。で、多分ねこれきつくて入んないっていう可能性がね多分多々あると思うんですよね。なのであまりにもきつい場合はここのところね、シリコンスプレーとかねそういうのを差し込んでやった方がねもうちょっと進んだり動くかなと思います。一応こういう風にとりあえず今組みましたと。で、これ組んだらここのピンをこちらのネルの背中のところにあるここですね、この部分に上から見ると分かるね、こうやって差し込んであげると。こんな感じで、こうすると背中に背負わせることができるし、干渉するようだったらちょっと外に広げたり、差し込みをねもうちょっと緩くしてあげると、はい、こんな感じでねちょっとは回避できるという感じですね。これでまずとりあえず背中につけました。はい。で、あと今ついてるこの手首をこのね、今度ジョイントをね取らなきゃいけないんですよ。こう抜かなきゃいけないんですね。こう抜くことによって武器持ちの手をここにつけることができる。こういう状態で、この武器持ちの手首自体にもうこういう風にね関節みたいなこのグレーのやつがもうくっついちゃってるんでね。なので腕本体から関節絶対抜かなきゃいけないんですよね。なのでここでこういう左右にひねるとかいうのはできないです。軸接続オンリーになっちゃってるんで、手首のひねりオンリーですねとなってます。で、この手首になったら、こちらこれは銃ですね、まあ、水鉄砲のような感じですかね。これをそのまま手首の方に、まあ、ぶっ刺すよと。はい、このように持たせることができます。一応左右同じ手首ついてますんで、そうやって両手にも、まあ、両手でね持たせることもできると。一応パッケージの裏では両手でね持たせるんで、こっちで持って左手で支えるような感じで持たせてますけど、まあ、そういうような感じで構えることもできるようになってます。で、あと付属品としてあと2つこういうパーツがねあるんで、これは先ほど足の裏ちょっと見せたと思うんですけど、こちらのこのピンですね、このピンのところにこいつをここで刺すと、ギュッとねこう差し込んであげるとこうやってつけてあげることができる。なので反対側も同じように、はい、このようにつけてあげることができる。これで、とりあえずメルの方の装備としてはこれでフル装備状態ですねとなりました。はい。で、まあ後でこういうベースつければいいんですけど、この状態でもねこうやって安定しますね。特に外側、これが増えたおかげで後ろ側にちょっと多少重量かかっても立つようになりましたね。はい。で、今現在背中についているこれはこのまんまではなく、せっかくついてるんだからね、これ前面側にこうやって向けてあげることができると。やっぱりねこのツインテがねやっぱ動かないのはちょっと痛いですね。もうちょい可動がね広く動いてくれるともっとねもっとより良かったかなと思いますけど、一応前面で構えるとこんな感じにすることもできるというふうになります。で、さらにこの背中の白いの以外ですね、足のこれとこの銃、これとねこいつを組み合わせることができるみたいで、これサイド取りますよね。で、まあ、これちょっと畳みますよ、まあ、これ背中に戻します。で、こいつのここなんか蓋みたいになってるやつ、これ実は取れます。で、これ取れたところに足についてたパーツ、これを
こうやって組み上げることができるんですね。で反対も同じようにこいつをここから外して、でこれをここにつけますよと。はい。でまあ余ったこいつは特にね、説明書とかの方にはあんまり一応乗ってるっちゃ乗ってるね。かかとのここのところにこうやってつけるといいんですよ。こうやって。で、反対もね、同じような感じで、ここのところにこうやってつけてあげると。はい。こうしたらね、あのちっちゃい余剰品がね、余らないっていうね。で、これできたら、こちらの手に持ってるこいつですね。こいつ、ちょっとここから撮りますけど、こいつのこの両サイド。この部分にこれをこうやって反対もつけてあげる。こうやって合体武器みたいな感じでね、こうやって組むことができる。そしてあとこちらの方に戻してあげると、はい、背中についてたのも全部含めた1個のね合体武器、見たくなりましたね。こんな感じで持たせることができるようになっております。はい。で、すっかり忘れてましたけど、表情パーツの交換忘れてましたね。先ほどあの首ジョイントをお見せするために一回外したと思うんですけど、前髪外して表情パーツ取って、一応表情パーツが2種類、こちらの笑顔とこちらのちょっと険しい感じの顔かな。はい。一応合体武器持たせたんでこっちにしたいと思います。でこれをこちらの方につけて、で外した前髪を戻すと、こんな感じで、こうしてあげると、こんな感じでね、構えるという。いかがですかね。じゃあ背中にちょっとね、こいつを戻しようかな。これもね、斜めにつけてあげるみたいな感じで、こんな感じで、はい。片手ですけど、構えてあげることができる。こんな風になっております。はい。いかがだったでしょうかね。ポリニアンシリーズ。私はこのシリーズ結構好きですね。あの、サイズとしてもそんなに大きくなくて、まあ値段は高いんだけどね。比較的にね、あのサイズ的にはいい感じで、要所要所ねクリアパーツがついてたり、今回のねこうやって組み合わせもできると。で肌の色っていうかね、この辺の色が基本的に全部共通なはずなんですよ。だから前回の夢ですね、そちらの頭部をこっちにつけてあげると、まあ、この状態のボディにすることもできると。で逆にこのヘッドを夢の方につけてあげると、まあ夢のね、セーラー服みたいなやつにしてあげることもできるというような組み合わせもできると。なので武器だけあっちに持っていくとかこっちに持っていくとかね、そういうような組み合わせみたいなことをしてちょっと楽しむこともできるというふうになっております。ただ関節ですね、関節があのフィグマとかね、慣れ親しんでる人にはちょっと厳しいかなっていう、動かしにくいというか癖があるんでね、ちょっとねと思う部分もありますけど、これはこれで、まあ、こんなもんなんだなと思っていただければ結構楽しめるかなと思います。一応今後も、次出るのが、箱の裏で言うとこの帽子のこいつですね、これが出るんですけど、これこの見た目でなんか男の子らしいんで、はい、買わないです。はい、はっきり言っちゃったんですけど買わないです。なのでまたねこんな感じで、ね、女の子キャラクターが出たら買うかなという感じになっております。ちょっと最後にベースをねちょっとピッとつけて立たせたいと思います。はい、一応こんな感じです。はい、一応こんな感じで、ポリニアンですね、ポリニアンの、メルカッコ F/G というやつをご紹介しました。はい、一応次回ですね、次回は、ロボット魂かな、そちらの方ちょっとご紹介したいと思います。はい、それではまた次回お会いいたしましょう。バーイ。はい、動画をね締めたんですけどね、一点ちょっとね気づきまして、こちらあのポージングね、あのサムネ用のポージングをちょっと撮ってたんですけど、その際にね一点ちょっと気づきまして、こちら先ほどのこのツインテ2つ、これくっついてて動かなくて、これ可動軸があって動けばなーなんて言ってる最中に、あれと、ここね、ここ隙間ちょっとあるんですよね。でこれ動くんじゃねっていうことで、こうねグキグキやってたらね、はい、取れました。なのでこの後ろの今背中についてるやつとか腕とか干渉しそうだったら、まあ、ちょっと軸接続なんでちょっとねもうちょい内側に寄せたいなとか、もうちょっとこう跳ね上げたいなみたいな感じで、まあ、ちょっと動かすのはちょっと厳しいんですけど、ちょっとねこういう感じにした時に
こうやって動かすことができるってね、そういうふうにね可動軸がちゃんとありましたので、一応この辺のねご報告だけはねちょっとしとかないとなっていうことで再度ね撮っております。はい、一応こんな感じね、ここもちゃんと動くということが確認されましたので、もしこちらをねちょっと購入検討している方はここもねちゃんと動くということを、ご報告しておかないといけないということで、はい、新たにちょっと撮っております。はい、ということで最終的にこの形で終了したいと思います。はい、それではまた次回お会いしましょう。バイ。